井上選手にインタビューします。ブルさん、軍太高層竹名、ジャングルジャックにいつもアジャとバイソンでしたけども、今日はバイソンと高橋、この対戦相手チームどうですか？楽勝だよ今日の試合は。あんなな中途半端な野郎はなぶっ飛ばしてやる。はい、もう一言いいですか？高橋選手もルチャサッポーとバイソンの持ってる怪力で今日はどうにか倒してみせると言ってましたけども、このコメントどうですか？やれるもんならやってみればあろう。アジャがいなくて勝てんのか。はい、続いて井上選手、最近もうねブル選手とコンビネーションいいですけども、やりやすさという点でもう慣れましたか？はい、今日はですね、ジャングルジャックで高橋選手が入ってます。この点ブル選手と同じで井上選手どういうふうに見てますか？どうこうじゃないですけど、はい、とにかくどんな相手でも頑張るだけです。そうですか、はい、いい試合期待してます。そして青コーナー、バイソン木村、高橋美香にインタビューします。まずバイソン選手、ジャングルジャック今日はリーダーとしてですねブルと井上ですけども、今の心境まずお願いします。打倒ブル、それだけだ。そうですか、はい、井上は相手にしてないということですね。はい、はい、続いて高橋選手、まずジャングルジャックに入ったこの動機まずお願いします。ジャングルジャックのパワーに自分の飛べる力を足せば、はい、きっと他の軍団を抜いていけるんじゃないかと思って加入しました。はい、今日名イベント、相手がブルと井上ですけども、今日かなりプレッシャーありますか？プレッシャーはないです。はい、チャンスはものにします。いいコンビネーションでいい試合を期待してます。激襲後楽園セントバトルでパークは名イベント作る中の井上久保在、バイソン君は高橋君のジャングルジャック選手、独自戦法勝負です。まずは青コーナー、ジャングルジャック高橋君がバイソン君の選手ランニングです。羽生ウィンズを離れジャングルジャックに進化した高橋君が後楽園初名イベント、パートナーはバイソン木村です。いいイベントだね。もうはい、ジャングルジャックに入ったことでどのぐらい負けてくれるかっていうのは楽しみだし、ね、試合前のインタビューではブル中野があんな中途半端な野郎をぶっ飛ばしてやる、はい、覚えてますか？はい、覚えてます。あれは良かったね。はい、でもね、一気にしてやると言ってましたね。いやで今試合が終わった後アジャの控室行ってみたら、はい、もう北斗だろうがブルだろうが何でも関係ないという昔のアジャに戻って無差別テロをやってやると。あってました。恐ろしいですよ。はい、そしてメインを飾ります、全日本女子プレスのクレオパトラことブル中野が今や最高のパートナー井上京子を従えて今日のねジャングルジャックを迎え撃ちます。面白いよ。どうしてかというと、はい、完全にあの井上京子がグイーッと上に上がってきて、はい、ブル様のタッグパートナーを務めても全く遜色がなくなった。そうですね、もう、チームプレーが最高に、ま、完璧にメインの面構えになった、はい、バイソン木村が、はい、まだややね、はい、初物の香りが残ってる高橋美香をパートナーにつけたと。なるほど、ブル中野にとっては高橋美香はまだ眼中にないんじゃないかなと思うんだね。だけど高橋のセンスで、はい、そうは一回ってところを見せてくれると面白いし、はい、また高橋にとって、はい、ブル様とメインで戦うことによってね、ここ後楽園でいや一種のイニシエーションというか通過儀礼になるんじゃないかと思う、ね。なるほど、うん、はい、これは面白い、はい、さあ名イベント60分一本勝負です。今日バイソンのパートナーはアジャではありません。ジャングルジャックが加入して後楽園で初の名誉を飾る高橋美香が、そうです、ブルと井上にどんな攻略で空中殺法で、そしてどんなチームプレーで対抗していくのか興味はつきません。斉藤さん、はい、高橋もですねやっぱりかなり緊張度高かったですけどもね、控室ではこれはねチームプレーもありますね、バイソンとの。またね、はい、ブルにとっては、はい、バイソンでさえ随分下だと思っている部分もあるわけよ、はい、ところが今の時の流れでいけばね、はい、さあ、攻撃です。バイソンなんですよ。はい、ブルと高橋です。そうはいかないかな。高橋頑張れ。さあ、ブルが高橋をラリアット。今足がすくんだね、一瞬見てて。そしてバイソンを呼び起こしたけども高橋は引かない。いけいけ、自分が行くっつうのな。いけいけ、こらいい根性だ、見せてほしいな。そこは高橋いけ、パンチドロップ引く、いけいけ、もっともっと、しかし抱え上げられて何やってもダメかな。いやそんなことはない、諦めるな。バックドロップホールド、勝てないで
今日のブルも早くもさあバイソンを呼び起こしました。バイソン睨み合い、っぽいね。さあゴーゴーバイソンゴールデン、バイソンは今日はジャングルジャックのチームリーダーです。いやもう完璧にリーダーじゃない、はい、どうブロック攻略するか。バイソンはトップがいった、張り手だ。このハンマーパンチ高いのか違うかな、はい、でもだんだんね、うわー、アリアートです。バイソンも体格負けしなくなってきてはいるんだけどね、はい、そして井上にタッチです。井上ちょっと体が違うかな、ジャンピングアタック、これはいいチームプレーいいですね。徐々に一戦一戦、いやすごいよこの選手も。ドラップキック、ジャングルバイソンとそうはいかねえか。さあここでジャングルジャックはカットアウトの上どう仕留めるか。そして高橋、いけいけ、ここでフラグリーアタックだ。体ごとぶつかって、非常に気持ちがいいね、うん、そしてダブルアームシュープレックス、カウント2です。さあ高橋も井上とこのブル攻めを変えてくるでしょうけども、井上も負けません。高橋も2人とも運動神経の塊みたいなやつだからね、2人ともリングシューズじゃないんですよね、はい、レスリングシューズなんですよ、そうですね、アマス用の、はい、だからあの動きが軽いね、やっぱり、はい、で血が足に、あの足が血についてるっていうの、はい、動きやすい時にですね、キュッキュッキュッという動きができるんだね、はい、動きやすい、はい、はい、そしてダブルアームからこれ地球ウェイですね。こんな感じとウェイトがないな、軽いっていう感じもね、機関戦これは仕方ないです。しかしそれはね、もうスピーディー、そしてテクニックでカバーしてほしいと思う。地球ウェイからこれで足でヘッドシダースに行ってますね。佐藤さん、はい、序盤どうですかこの両チーム。交互出てきましたけどもね、これ両チームにも言えることなんだけれども、ええ、チームリーダーのそれぞれのブル様とバイソンね、それからパートナーの井上京子と高見、ええ、ちょっと力が平均してないんだよね。なるほど、かなりあの力になんていうのかな、実力差があるから、やっぱり両チームプラスマイナスの要素を持ってるんでね、はい、井上京子の方がね、はい、高橋美香よりもどっちかというとメイン慣れしてるね。なるほど、井上が熱いってやつですね。もう爆発を踏んじゃってるから、ね、はい、キャリアは、ね、一番浅いんだけど、さあ試合ブルと井上の、ね、連携プレーから今パイルドライバー感動、しかし危ないシーンが2点3点、高橋頑張ってほしいですね。やっぱりね、爆発って恐ろしいと思うね。高橋美香はいいようにやられちゃってるからね。そしてネッカミング、ネッカミング、もう待ってられないバイソンが出てきました。待ってられないかな、うん、お、アーチャーが今セコンドに来ました。バイソン待ってられずノータッチで、そして高橋に行けと。あー高橋よ、バイソンもね、今日やっぱり、ね、リーダーですからね。ダメかな今日は。あーでもね、やっぱ頑張ってほしいね。あ、逆にバイソンバックドロップホールドオーバー、ブルカット入る。あ、まだ動けたか高見も。細いよね本当に体が。そうですね、ちょっと痛々しいって感じがね、本当素直にね、やっぱコメントで出ちゃうんですけどね。でもね、やっぱレスラーですからね、体のない分はね、スピーディー、そしてテクニックでね、そうだね、うん、やっぱりやってほしいですよ。だから球数出すことだね、うん、球数ね、あの一発ボディアタックやって受け止まられたら、もう3発でも4発でもやったのに、ドロップキックで倒れないんだったら10発も入れたら、ね、10発20発ね、そうじゃなかったらバイソンが、今度バイソンちょっと同点に見出せないよね、そしてスリーパーホント、そして高見がミサイルキックからバイソンは何度離しません。5分経過、スリーパーホールドを離せない、グランドスリーパーに移行しました。さあここでヘッドスターズに移行して上と下で締めてます。これまさしくね、スタミナロスにで一番いい連携プレーですけどもね。さあ今日はチームリーダーバイソン、
絶対にね、プロには負けないと控え室のコメントしてました。うん、あの熱戦の途中でこんなこと言ったら、不謹慎かもしれないけど、あの髪の毛はこれから伸ばすつもりかね、それとも短くしとくつもりかね。いや、伸ばすような感じでも、切るようなちょっと分かりませんけどね。アジャは完全に坊主のままでね、やってますよ、TNT スタイルと言われてますから。バイソンの方は、そうだな、スポーツ狩りぐらいの長さまでは伸ばすんじゃないかと思うね。さあ、ヘッドシザーズで胴を締めてスリーパー、これはスタミナをね、どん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 奪っていきますけども、この間にね、やっぱ斉藤さん、はい、高橋美香選手もちょっとね、スタミナを回復して整えてほしいですけどもね。そうそして場外線へ、バイソンを誘ってフルオープンです。バイソン今日燃えています。さあ、場外線誘った、もう一度です、先生落として、そして高橋今度は井上を、いやもう本当に戦いの輪の中に無理やり入っていかなきゃ。はい、先生これはもう西側東側両選手4人が乱れてます。じゃあ俺向こう見ます。はい、僕は西を見ます。斉藤さん、はい、俺南側で見ます。いや高見大丈夫かな。さあ西はですね、カウント3人、先にバイソンの座ってみました。あ、14、15いっちゃう。さあ、一生持ったバイソンがブルーの背中を先に狂気を使ったのは今日はバイソンでした。これはブルーね、さすがブルー様もどっか打っちゃったかな。先に狂気でね、ちょっとね、肘ですか背中ですか、先に仕掛けたのはね、ジャングルジャックでした。いかに今日ねブル、そして井上を下すかというね、決意がね、これも分かりますけども、バイソンがキックキックです。作戦を走って、ああ逆にラリアードで返された。ブルまだスタミナ十分、そして井上タッチ、カード高橋美です。スイッチです、ボディースラム、さあ抑え込んだ、カウントは、そして空中散歩フライングメイヤー、高角度高い打点です。そしてこういう動きがね、高めのいいところなんだよね。はい、サイドラン使ってコーナーマットフライングメイヤーです。そして顔面フェイスバスターです。ニアスカウント入る、カウント2です。やっぱりね、はい、体がないでしょう。さっきも言ったように球数打っていかなきゃいけないんだよね。はい、いいブリッジしてるもんね。はい、ノーザンガイド出ました。しかしカウント2、ブレンバスターよ、ブレンバスターでした、失礼しました。いや、スプリッジ見えちゃうわけ、普通のブレンバスターでも、あまりにもブリッジが綺麗なもんで、反ってますね。あれは天性のもんじゃないですか。はい、この足に振っても斉藤さんいいんじゃないですか。どうですか、ポイント的には井上結構動きますからね。そうね、はい、高橋レスラーになって、今日後楽園でメイン、これはもうレスラーとして自分の名前を、そしてレスラー人生の、ね、今日の日を忘れることができない、それには必ず白星でね、やっぱ飾ってほしい、それは自分の決意の中であると思いますけども。さあ潮の文字ですけどね、ちょっとガッチリ決まって、ね、なかなかエスケープできません。その間にバイソンがあった、フライングボディープレス。やっぱりさっきも言ったようにね、タッグチームとはいえ力が平均化してないから、ブルがコーナーにいたりバイソンがコーナーにいたりすると、はい、やっぱり試合のテンションがやや落ちちゃうね。その辺が井上京子にとっても高見にとっても今後の課題じゃないかなって気がする。なるほど、混乱するってことですね。それはやっぱりね、経験を積むしかないですね、斉藤さん。バカずって恐ろしい ね。これはね、井上にとってはね、裏に返すかね、ロープに逃げるしか手がありません。高橋にとってはね、もうね、1秒でも離したくない。さあ今ね、またロープブレイクですけども、また自分コーナーに、今度はインターでそこから鎌固め、このブリッジワーク見てください皆さん。そしていいねこれ、この鎌固めのブリッジ、井上ピンチです。素晴らしいね、このブリッジはね。さあ、ここで井上心配するのはちょっとね、スタミナがね消えたんじゃないかと思いますけども、これさあ、バイソンにタッチしたジャングルジャック、
さあ左足を取ってバイソン何にいるのか。これは STF だ。スピニングドホールドオブフェイスロックです。流れるような STF です。ロープが近いですけども、やっぱりね、はい、バイソン木村なんかも、男の方のプロレスを、はい、テレビとかビデオなんかで見て、いい技盗むんだね、どんどんね、はい、一つ一つね、スムーズにいった今 STF ですけどもね、ちょっとロープにね、井上コールはもう逃げないとね苦しい。そして早くブルーにねタッチしないとスタミナ面でもねこれ不安がね募りますけども、バイソンは離したくない。ロープブレです。もうジャングルジャック局も足で攻め一本ですよね。そしてこれはツープラット、膝が痛い、膝痛い、ね、これは見るものが痛い本当に。そして抱え上げて合体攻撃に行くのか。さあうわヘアホイップとも言いましょうか、なんて言うんだろうね、ヘアホイップ。そうこれ井上が足を痛めたんでしょうか、苦しい表情。そして逆肩タイムに行こうです。これは井上タッチしたい、そしてブルータッチしたい、ついにタッチ。これはブルー、この返されたお返しは5倍10倍。まずは右のキックからローです、ロー。これは痛いよね、はい、バシバシという音が皆さんにも伝わったと思います。そしてローザンライトスープレックス、なんとか入る、反則です。今はこれは足がかなり衝動が強いと思います。ハートブルーが入った。さあラリアート返す、あーすごいね、バイソンちょっとノーゼンに来ました。新しいパターンです。青い髪の毛のあのトリオっていうの、はい、パーって空中に飛んだもんね、はい。さあここで高橋が引く、行け、もっとやるんだ、ラリアート、ラリアートパンチ、数を打て数を、ラッシングラッシングです。もっともっと、安村もう投げる、キック飛ぶ、何でも高橋できる技をブルに投げる、そして蹴る、飛ぶ、何でもいいんだ、何でもいいからやれ、何でも安村ラッシング、もっともっと。これは二王さん、ブルーがこれは高橋ここで後伝えしちゃいけないんだ。やっぱりああいう迫力ってブル様しかな、はい、持ってないんだね。ああこれラリアート、これはヒットしました、痛い、高橋アジャが今うわあ危なかったね、危ないパワーボムですけども、もうダメかな、よくしたらアジャが今高橋を頑張れと、高橋そしてブレンバスターカットが入る、2です。今のブレンバスターなんか見ると本当軽々と飛んでっちゃうね、本当かどうしたらいいんだろうね、飛んでっちゃいますね斉藤さん、やっぱ軽いっていうのはねレッサーにとってはね、やっぱこれはねハンデがありますね。これカントが入ります、頑張れ頑張れ。さあ高橋投げようかね、キックしようかね、なんでもね、ああこれも DDT、もうダメかな、高橋の表情が心配です。バイソンが入る、キックキックキック、さあ高橋のダメージは心配ですけども、ブルーがここで伸びちゃったな、バイソンを呼んで井上タッチです。さあ井上先ほどの返しキックです。さあ先ほどの返しが何発出るのか、運動神経がいいね、トップレベル差が出ました、2段目からのトップレベル差。そして逆にバイソンチョップで返された高橋、これは隙があった。さあここでバイソンと高橋の連携プレー注目しましょう。肩車に担いで後ろを向いて、ああ裏からに、ああこれは井上よく見ていた、連携プレーをシャットアウトして、これはジャングルジャックで大失敗です。そしてダブルアームスープレックス、さあここで
エルボードラップサイドダウン、カウントで入る。正解だったね今ね、はい、カウント2です。実にいい攻撃だった。井上が引き返った。バックへ回ってジャーマンスープレックスホールド、カウントが2です。そしてここで対象のボールにスイッチするのがバイソン、負けられない。担ぎ上げて、さあカナディアンからスピニングバックブリーカー、5回転です。さあ抑え込んで2です。一進一退。さあここで井上とブルーが立ち、言葉を失ったね、あんまりすごいんで。ここでですね、フィニッシュホールドの連携が何が出るでしょうか。持ち上げた、何があんのかな、何をするのか。あーロープを喉に据えた。そしてブルがこれかな、危ない危ない、カウントが2です。同点からマットへ岸田ゾーンに下がってきました。あーあー、そして井上がこれ食らったらボディスラム、これはこれは危険だ。コーチンかな。あーこれ食らったら最後だ。ヒロシンとロットが入って、いけ、ここで高橋が椅子を持ち込んだ。逆に井上とコンジャムが出てしまった。あー高橋が食ったのか。あーアジャも出た。ジャングルジャンプ3人攻撃だ。これは反則だ。トリプルこれがやりたかったんだな。これはもうアジャとバイソンと高橋トリプル攻撃。そしてバイソンがバックへ回ってジャーマンスーベックです。すごいな。しかしレフリーはカウント取りません、認めません。さあここで高橋とブル正規の対決になりましたけども、ほら無理ってもんだ。あできた、高橋が投げた、ジャーマン投げました、カウントが2です。よくブルーを投げたね。サルサ綺麗に投げましたね。いや今自分の目を疑ったよ。そしてダブルバックドラップホールド固めた。しかしこれは反則です。これ認められないよね。さあ井上がこれはもう逆上なんてもんじゃありません。下から蹴ってるもんね、はい、バイソンがまたこれはお前なんか相手にしないぞみたいな思うですね。強敵はブルー一本。ダブルタックルだ。なかなか勝てないや。これは連携プレーでバイソンが、バイソンのトップが外されて、あ高橋のロープからのニードロップも外されて、これは痛いジャングルジャック。ここでブルと井上、これは最高のチャンスが巡ってきました。危ないな。さあリング下のバイソンの高橋、バイソンのトップは失敗したんだけど、痛いですね。床を直撃しちゃったもんね。頑張りましたね斉藤さん。いや危ないよね今のは。そしてブルーが高橋をラリアと、そして連携プレーのダンジャンピングドロップキック、そしてボリスラム、そしてブルーがサイドラインに上がって、うわこれダメだ。カットが入った。ヒロチンドロップ、素晴らしいフィニッシュ。ブルー中野死んじゃうよこれ。そして井上京吾が最後フィニッシュ。やっぱりブルーブルーさん、ヒロチンドロップの壁は厚いね。締めるところはビシッと締めてくれちゃうし、ヒロチンドロップからの早固めでブルー中野選手の勝ちです。ちょっとないね、まだまだブルーは高い高い高い壁だね。井上京吾、はい、ブルー中野の勝ちとなりました。本当にブルーと井上京吾の壁、これはジャングルジャックにとって厚い壁です。そして気絶した高橋にはこれからの奮起を期待したい。場内強豪です。中野コール続いて高橋はまだまだ横綱だね。ブル中野参った、見せてくれた。名イベントはバイソン、おめえ強かったな。今度1対1やってやるよ。変わって一番今な、そうやって勝てると思うな。絶対次勝ってやるからな、待ってやる。
次のコーナー券だ。激春後楽園セントバトルデイパート1メイベントブルー井上がジャングルジャックバイソンと高橋を下しました。皆さんこの対決どんな風に皆さんのハートにそして思い出に勝ったでしょうか。素晴らしいメイベント、これからの全日本女子プレス目が離せません。今日も会心の勝利といったとこですか。まだまだジャングルジャックにはまだまだそんなの目じゃねえけど、今日バイソンと当たったみて、やっと今度シングルで当たってもいいなと今思う。力つけてきた。そうですね、まあ、アジアとのシングルが先だけど、その後に、まあ、やってみたい相手の一人として。ジャングルジャックに入ったばかりのあの高橋美香。まだあんなの目じゃねえよ。まだまだ顔じゃない。井上京子選手の方今日はどうですか。中野さんが強くてよかったです。最後はなんだか強子コールなんていうのも起きてましたけど。いやでもまだまだしょっぱくて申し訳ないです。井上京子選手もいいパートナーですか。あ、最高、いいやつです。はい、激春後楽園セントバトルでパート1メイベントブルー井上がジャングルジャックバイソン高橋を下した一戦、皆さんどうでしょうか。これからの全日本女子プレスまだまだ離せない、そして新しい対決が1つから100まであります。さあ今日の実況寺内安部、そして解説はコラムニスト斉藤文久でお送りしました。これからの全日本女子プレス皆さん目が離しません。ご期待ください。さよなら。